車お疲れ様でした。まもなく終着札幌です。降り口は右側で3番線到着です。降り口は右側で3番線到着です。お忘れ物ございませんようご注意ください。乗り換え列車をご案内いたします。まず岩見沢旭川方面ご案内いたします。また北行き輸送列車は10番線から6時35分です。秋葉行き輸送列車は10番線から6時35分です。旭川行き特急スーパーカムイ1号は8番線から6時53分です。旭川行き特急スーパーカムイ1号は8番線から6時53分です。ご参考までに網走特急オホーツク1号は8番線から7時21分です。稚内特急スーパー宗谷1号は8番線から8時30分です。この2回で小樽方面ご案内いたします。光別駅輸送列車は2番線から6時12分です。光別駅輸送列車は2番線から6時12分です。学園都市線光東別駅輸送列車は8番線から6時16分です。光東別駅輸送列車は8番線から6時16分です。長野白石方面新千歳空港行き輸送列車は5番線から6時13分です。大坊白石方面新千歳空港行きは5番線から6時13分です。ご参考までに釧路行き特急スーパーオート1号は7番線から7時3分です。まもなく終着札幌です。降り口は右側で3番線到着です。到着後回送列車となります。到着後回送列車となります。お忘れ物ございませんよう、もう一度腕回りなどお確かめください。DC 台ご利用のお客様、ベッドの周りをよくお確かめください。有効ハワーネスご乗車いただきましてありがとうございました。